理事長挨拶。一般社団法人鎌ヶ谷青年会議所2016年度第40代理事長豊田博文君。はい。誰もが安心して安全に暮らせる街、誰もが夢と希望に満ち溢れた街、そんな明るい豊かな社会を理想に責任感と情熱を持った青年の有志により日本の青年会議所運動は始まりました。共に向上し合い社会に貢献しようという理念のもと、全国各地に次々と青年会議所は誕生してまいります。鎌ヶ谷町が千葉県で24番目となる市に変わり、間もなくの頃、1977年6月12日、この鎌ヶ谷青年会議所は誕生いたしました。また、4年前には一般社団として法人格を取得し、日々、地域に根付いた社会貢献を考え、さまざまな活動や運動を展開しております。今年度、一般社団法人鎌ヶ谷青年会議所は、40周年という大きな節目を迎えました。町の復興時期から始まり、今日に至る39年間、この長きにわたる歴史を築いてこられた先輩諸兄に、まずは尊敬の念を持って感謝の意を表するとともに、2016年度全メンバーが一丸となって今、そしてこれからを真摯に誠実に懸命に考え、夢と希望が生える明るい豊かな街づくりを目指してまいります。申し遅れました。私は一般社団法人鎌ヶ谷青年会議所2016年度第40代理事長を仰せつかりました豊田博文と申します。どうぞ1年間よろしくお願いいたします。本日はご対応中にもかかわらず、清水清志市長をはじめといたしますご来賓の皆さん、本年度当青年会議所より副会長として皆川勝君が大変お世話になっております公益社団法人日本青年会議所関東地区千葉ブロック協議会平野会長をはじめといたします役員の皆さん、また本年度当青年会議所より会長として斉藤健一君がお世話になっております日本建設部会千葉ブロック建設クラブ桶田直前会長をはじめといたします建設クラブの役員の皆様、そして我々現役メンバーが敬愛してやまない小金 OB 会長をはじめといたします先輩諸兄の皆様、本日は私たち鎌ヶ谷青年会議所の新年式典にお集まりいただきまして誠にありがとうございます。会を代表いたしまして重ねて御礼を申し上げます。まだ本来であれば新年式典ということでございますので盛大に会を催すところではございますが、先ほど冒頭でも述べさせていただきましたように、本年度生誕40周年という記念式典を6月19日に開催する運びとなりました。本日ご臨席の皆様におかれましては2度足を運んでいくこととなりますので、本日はこのように粛々と開催していることをご理解承れればと思います。私がこの青年会議所に入会した理由は、市民を代表して事業の発信ができること、メンバー同士
他団体の交流を通じ、学びや気づきのもと、人間成長ができる。そして、メンバー一人一人が真のリーダーシップを図っている組織体だと、そう思ったからです。私は昔、人様に迷惑をばかりかけて生きてきました。いつか恩返しがしたい、そういう思いを持ちながら、本日、こうしてこの壇上に上がり、理事長職を通して、社会に貢献できることをただただ嬉しく、感謝の気持ちでいっぱいです。さて、昨今の社会情勢は、少子高齢化、国際化、高度情報化などが急激に発展し、その時代の変化に合わせた生活や社会基盤の構築が必要となっております。一方では、町、人、仕事創生ということを基本理念に、地方創生がよく謳われておりますが、私が思う真の地方創生とは、地域の振興、活性化だと思っております。結婚を機に、この鎌ヶ谷に来て早18年が経とうとしておりますが、私自身、この鎌ヶ谷市と周辺地域の活性化においては、誰よりも強く強く嘆願している一人であります。そんな中、私は率先垂範、一人一人の人を大切にせよというスローガンのもと、原点回帰となるべく、6委員会、1会議会を設けました。まずは、経済人育成、地域拡大開拓の委員会です。近年、経営に携わる高齢化の進展に伴い、中小企業、小規模事業者の数は年々減少を続けております。これまで地域経済を支えていた中小企業、小規模事業者がこの市場から退出することで、地域の活力が失われていくことが懸念されております。青年経済人の有志の活動こそが地域の活力となり、活性化へとつながることは周知の事実であります。私たちは社会、そして会社という代謝の活性を担い、幅広い機会を設け、人という源泉を磨いてまいります。また本年度は40周年ということでもありますので、新しい試みにも挑戦してまいります。共鳴し合った少数精鋭の仲間とともに、英知と勇気と情熱をしっかりと持ち、青年会議所三信条のもと、未来を開いてまいります。続いて、まちづくりの委員会です。人材こそが地域資源である。私はそう思います。多種多様な人たちとの関わり合いの中で、協力して行動していくことが、これからの新しいまちづくりの起源となります。人が輝き、心豊かに、活力あふれる街を作るためには、市民相互による交流を通じて、関係諸団体、並びに行政としっかり連携を取り合いながら、社会基盤の構築を目指してまいります。そして、青少年育成の委員会です。子どもたちを取り巻く環境は、目まぐるしく変化しております。携帯電話の急激な普及によるインターネット環境での弊害が多々出ております。生産性向上を求め、利便性を上げれば上げるほど失われていく部分が出ていることも事実です。しかしながら、すべての子どもたちの幸せ、健全な成長は、私たち大人たちの切なる願いであります。家庭や学校、関係諸団体としっかりと連絡を取り合い、私たちは子どもたちの環境づくりに取り組んでまいります。まずは、我々青年会議所が共に歩み寄る姿勢を見せ、意識向上できるネットワークを発信してまいります。最後に、
総務広報と周年事業の委員会です。人が行動するとき、人には必ず動機があります。動機とは、内的動機と外的動機、この2つに分けられます。我々青年会議所は、自らが動く、内的動機で活動するものであり、そのことにやる価値があるかどうかと思うこと、そしてやりたいと思えるかどうか、すべてが変わります。自主性と起業家精神を備えた私たちだからこそできる情報の発信、気配りのできる出題を実施してまいります。そのことにより、周りが活性します。周りが活性すると、人の心は高揚します。高揚とは、高く上がると書きますが、地域住民の心に大きな花火が上がるくらいの周年事業を実施し、同じ価値観を共有してまいります。結びとなりますが、40周年という大きな節目を迎えた2016年。私たちが取り組むべきことは、永続的に入る会の創出です。重複しますが、先輩諸兄から受け継いだ歴史と伝統を真摯に受け止めながら、新しいことにもチャレンジしていかなくてはなりません。新しい創造を実施するためには、誰からも頼りにされ、誰からも信用され、そして誰からも愛される青年会議所が必要です。私の好きな言葉に、やってみせ、言って聞かせてさせてみる。褒めてやれれば人は動かしという言葉があります。この言葉の意味は、自らが模範となり行動し、謙虚な姿勢で物事に取り組むことを言います。まさに率先垂範です。常日頃から周りに目を配り、そして気を配り、そして最後に心を配る意識を持ち、お互いの実践を大切にしながら魅力ある人へと成長してまいります。魅力のある人だからこそ人がついている。自利と利他の精神を織りなす会員増強の一手です。人のため、社会のため、自分のために物事を肯定的に捉え、45周年、50周年へとしっかりと紡いでいけるよう、2016年度全メンバーが率先垂範の心で行動してまいることを、本日ご臨席となりました皆様方の前でお約束をさせていただくとともに、皆様方のますますのご健勝、ご多幸を心よりお祈り申し上げ、私の理事長所信並びに年頭の挨拶と変えさせていただきます。最後に、豊かな道、伝々と築きゆき、還元の末、不眠にとどうぞ1年間よろしくお願いいたします。